選択ってすごい難しいと思うんですけど、でもきっと本当にやりたいことなのであれば、これで失敗してもいいって思えるはずなんですよ。むしろ僕はなんかそういうマインドなタイプで、むしろどんどん失敗したいですし、どんどんトライアンドエラーを起こしたいなって、その好きなことをやるためなのであれば。だから最終的な判断としては本当にやりたいことをやってくださいっていうことになっちゃうんですけど、人生何があるかわからないですし、今目の前の本当に自分がやりたいことをやるのがいいのかなと思います。僕たちが活動する上において楽曲であったりとか、その僕たちの行動だったりパフォーマンスとかそういう活動してるものを見たことによって勇気づけられたりとか、なんかちょっとでも元気になってもらえたりとか、なんかそういう影響を与えられるようになりたい、そういう存在になりたいっていう夢は大きく持ってますかね。